常年司チャンネルニュースの虎川ガオー、はい、始まりました。本日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はちょっと面会に来た感じですね。そうですか。面会風ですね。私がなんか寺島さん、なんかもうだいぶ外注業者としてそろそろ役目が終わり。いやいや、そんなことないですよ。歴史的役割が、常年さん、分かりすぎですよ。いい例えだなと思って。この後これ早く行かないと、あのゴミ拾いに時間いや待ってください。始まっちゃいますよ。拾うんだったら他でやりますよ。あのカゴとかこうつまむやつとかそこ置いといたんで、あのご信用にナタもありますから。あの毎朝私ね、はい、3時過ぎにこうね、夜道来るじゃないですか、はい、その時に清掃者の方に今日出会う、 あと新聞入って、はいはいはい、で今私この7年以上ですね、はい、早朝の番組を担当してるわけですから、はい、早起きは慣れてるんですよ、と、もし今の仕事がダメになったら、はい、そういう仕事も向いてるから。こんなんじゃなくて清掃者ね。そうです。もっと大掛かりに新聞配達も可能性として。あ、新聞はでも社用産業ですね。ダメですか、うん、で廃棄物は結構いいと思います。あ、そうですか。なんでかっていうと、ほら、宅内需要が増えてるでしょ、はい、今、あのおうち消費、はい、外出ないで、でいろいろこう買うと段ボールとか大量に出てくるので、ゴミは結構増える傾向にあると思うんで、ゴミの方が私は結構将来性あると思うんですよね。あとね、今朝考えたんですけど、常年さんがね、特撮経済で読み解く日本史でしたよね、はいはいはい、あれのね、はい、オーディオブックを作らないかなと思って。ああ、寺島さんが朗読で、ね、常年さんのあの本を私が朗読して、はい、あ、いいですね。いいじゃないですかこれ。お、いいです ね、ちょっとじゃあ版元に言っときましょうか。で、今までの本全部やらせて。そうすればなんとかつないでいけんじゃないかな。あ、それもありますね。あ、じゃあもうこれいつでも大丈夫ですね。じゃあちょっと上層部の方すいません、準備できてるそうですよ。違うんです、そういう、いつでも首にしてみろって教われる私がいるって言われば。あの、あとあれですよ、はい、他のタレントさんと考えると、はい、私は比較的安く抑えてます、ね、営業始まっちゃった、ね、営業始まっちゃった。抑えてますから。いやいやいや、もし不幸にしてこの番組終わった時には、全国の放送局の皆さん、私やりますよ。はい、待ってますよ、よろしくお願いします。はい、はい、私の方がね、あの悪徳プロデューサーというかね、はい、悪徳芸能事務所の方立ち上げますので、お願いします。ぜひ私の方を通してね、はい、9割ピン張ってね、ジョネモト工業みたいな感じでやりたいなと思います。すごいな。嘘です。嘘です。いや、でもね、今日のね、あの、エンディングでもね、出ましたけどね、産業ダムどうなっちゃうんだってことで、なんかもう、ちょっとよくわかんないですね、情報がね。チャイナもだからこれで景気悪いはずなのにね。交流のもうね、この水量すごい。すごいですよね。まともに働けんのかな、あんな状況でとか思うんですけどね。それでも GDP 上がってるということでね。常年さんがおっしゃってたね、農作物なんですけど、結構これもうすでにね、水面下ではいろいろ言われ始めてますよね。あ、ですね、なんかね、ここ1ヶ月で300万トンぐらいトウモロコシをアメリカから買うね、契約をなんかダウンしたらしいんですよ、なのでこれってなんかね、過去に、結んだ契約の中でね、3番目とか4番目に大きいなんか契約の、まあ、その、輸入量らしいんですね、だからやっぱりその洪水によって農作物はかなり不足するっていうふうに、まあ、思ってるんでしょうね、そうするともう、あの、弱り目にたたり目でね、アメリカとこれから戦争しようっていうの、アメリカから食料買ってたら、戦争なんないですよね。どうすんでしょうね。まあ、あとはだから、その世界での需給のバランスが崩れますよね。そうですね。はい。はい。ものが。そうですね。だから今まで、例えば日本が輸入していた農作物も、もしかしたら、先方にこう、ぐっといっちゃうかもしれない。ああ、これね、よくあるんですけど、この手の食料危機が起こるとね、誰が一番割り食うかというとね、アフリカとかの貧しい国なんですよ。日本とかチャイナは金持ってるでしょ、はい、買い占めちゃうんですよね。あ、そうなんですね。でそれで割り食って彼らが食えなくなると、ほんのちょっとの穀物でいいんですけど、彼らも高騰しちゃって買えなくなるっていうのが、まあ、食糧危機の原因なんですけれども、まあ、今回のね、だからそのチャイナの、まあ、この、まあ、ビッグディールですけど、はい、もうこんなことやっててですね、アメリカと本当に戦争になるのかということで、はい、あのストラトフォーというですね、アメリカの、まあ、その戦略情報サイトのね、創始者の確か、ジョージ・フリードマンっつったかな、はい、あの、まあ、地政学というか戦略の研究家がいるんですけど、彼曰くですね、アメリカとチャイナってのはそのツキレリスの罠ってね、その2大国、2つの大国は、必ず1位と2位は激突して、はい、上は下を抑えようとするし、下は下克上だしっていうことが起こるということをですね、まあ、言ってるんですけど、まあ、これツキレリスの罠に当てはまらないんじゃないのっていう非常に冷静な分析をですね、非常に短いコラムなんですけど、はい、あの掲載してたの僕読んだんですよね、これ実はね、八重洲イブニングラボではもうとっくの昔に書いて、先月書いたのかな、だから、まあ、あの詳しくはちょっとその時の投稿を、まあ、お読みいただきたいんですけど、まあ、あの簡単に言うと、あの今回のこの、まあ、トウモロコシが非常にいい例なんですよ、はい、あの食料が買えなくなっ
った時、じゃあどっから買うのと、ね、ブラジルから買うの、アメリカから買うの、ね、ロシアから買うのって話なんですけど、まあロシアなんてね、そんな大したことないので、ね、そうするとアメリカとかブラジルとかから買うってなると輸入しなきゃいけないでしょ、はい、どこ通ってくるんですかってことですよ、これがヒントですね、うん、だからそれ結局通る場所1個しかないでしょと、はい、そこ押さえられたらチャイナ干上がっちゃうよと、つまりペリーが来航してですね、はい、江戸湾、今の東京湾ね、裏側に来たでしょ、はい、あれはすごい意味があるんですよ。裏側にペリー来航って言いますけど、あの江戸っていう町はですね、人口が非常に多くて、はい、で、あの江戸湾にね、世界、じゃ全国から海鮮業者が来るわけですよ、はい、海米ってね、米持ってきたりとか、あと野菜持ってきたりとか、北海道からね、かつぶし、かつぶしじゃないや、なんだっけ、ニシンですよね、はい、ニシンとかまあ運んできたりとか、はい、まあ、肥料になるんですね、ニシンがね、とか、あとその昆布とかね、あの出し取るための、いっぱい運んできて、要は東京湾のあの裏側のところに黒船に来られて、あそこ封鎖されちゃうと、東京はね、飢え死にしちゃうの。江戸が飢え死にしちゃうわけ。だから、その、裏側に勝手に来て測量を始めたっていうのは、江戸幕府にとってはめちゃめちゃ脅威なわけですよ。あれ、本気になって海上封鎖されたら、もう江戸が引き上がって降参するしかないと。だから交渉せざるを得なかったということなんですよ。そうなんですね。そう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 。先方も考えてくるもんですね。いやいや、これ実は経済で読み解く日本史、第4巻。あ、4巻じゃない、3巻ですね、はい。江戸時代のね、最後の方に実は詳しく書いておいたんですけれども、はい、なかなかね、考えてるんです、そこは。で、この、江戸の町と江戸湾の関係ね、はい、まあ、東京と東京湾の関係を、まあ、チャイナとどっかの海の関係に置き換えると、この、まあ、ジョージ・フリードマンの言ってることっていうのはね、なるほど、そういうことか、っていうふうに分かると思うんですよね。すごいでしょ？そうなんですね。そうなんですか。俺、結構こんなね、なんかゾンビとか適当なこと言ってますけどね、ちゃんとやってるんですよ。すごいですね。でもね、やっぱり改めて経済って強いなと思ったのは、先ほども言いましたけども、はい、C 国がね、はい、防護服、医療用の防護服をかなり抑えてる、はいはいはい、すぐには、まあ、日本だってある程度は作ってるんでしょうけど、追いつかないわけですよね。そうですね。それを牛耳ってる、はい、フィリピンなんかがいい例で、はい、ドゥテルト大統領がね、はい、一時C 国には、はい、結構反旗翻いそうになったんだけれども、ましたね、はい、やはり経済でがっちり例えばワクチンを上げるとかそういうので今ね握られちゃってるんですよね。抑えられちゃって、まあ、はい、軟化し始めてますよね、はい、はい、そうですね。やっぱり経済ってのは大きいもんだ。まあそうですよね、ただフィリピンはチャイナと妥協することによって領有権争いがあった、あそこなんてったっけ、はい、ミスチーフ省かなんだっけな、なんとかってあるんですよ、はい、あそこはとりあえずもうチャイナは来なくなったんですよ、ね、はい、分かった分かったっつって、でじゃあその代わりここ来んなよってそこは守りきったみたいな、はい、でフィリピン海軍も海上警察もねもう全然大したことなくて、はい、で日本が中古のなんか練習艦かなんか上げて今一生懸命トレーニングしてるみたいな状態なんで、アジアにまともな海軍は日本ぐらいしかないんですよね、まあ、日本とチャイナぐらいしかないんですよね、で日本はまあアメリカと今がっちりやってますからね、まあ、そういう意味では、まあ日米がですね連携してこのね第一列島線しっかりまあ防御してね、はい、自由な海を、ちゃんとね残さないと、まあ、その自由な海であることはチャイナにだってメリットあるわけだから、お前らなんでそこを変ないわけわかんないことするんだって話なんですけど、はい、まあまあそういう感じですよね、まあ、さっきの江戸湾と、はい、江戸の町の関係と、まあ、今の日本にとっては日本とそのシーレーンっていうのが、まあ、まさにその、ね、江戸湾と江戸の関係みたいな感じになってるので、まあ、そういう物資が自由にやり取りできないとやっぱ困るんですよね、なかなか自給自足ってわけにもいかないですからね、はい、まあ、今回はでもまあね、コロナショックで、そういう意味で言うとあまりにも過剰に進んだ国際分業というのを見直されるかもしれないですね、まあ、その辺の話も含めてですね、はい、来月のですね10日ね福島香織さんに八重洲イブニングラボ来ていただいてですね、はい、がっつりいろいろお話をね聞かせてもらえればと思ってますんで、まあちょっと鳥球弁当はねすいませんって感じなんですけど ね、はい、楽しみにしてる人、ね、はい、蒲田に行って買ってください、よろしくお願いしますっていう感じですけどね、はい、ということでじゃあ寺島さん最後アピールをどうぞ、その、はい、拘置所の中からどうぞ、いや拘置所じゃないですよ面会時間がもうすぐ迫ってますんで、月曜日から金曜日まで朝5時から7時まで 1134kHz、はい、あと 91.6MHz 文化放送でおはようテラちゃん活動中、毎日平日放送しております、はい、もしですね悩んで、あら目覚めちゃったなんて方ね、うん、もしくはですね、前の日早く寝ちゃってもうすぐ、あ、もう今4時半だよと思ったら30分待ってくれれば私の声が鳴らますから、ね、今ラジオって便利な機会もありますんで、はいはい、まあ、ぜひとも、はい、特にね5時台も面白いんですよ、5時台面白いですよね、6時台ですよ、はい、6時台はぜひとも聞いて、月曜日特に常念さんです、ね、ありがとうございます、明日は田中先生ですね、そう明日で水曜日は篠原さんが出てきますんで、篠原丈一郎さんですからね、はい、ぜひとも聞いてください、はい、はい、よろしくお願いいたします、はい、ありがとうございます、ガー